デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このガイドでは、Asus K513E のバッテリー交換手順を詳しく説明します。まずは必要な工具を準備しましょう。ドライバーセット、プラスチック製のスパッチャー、そして静電気防止のリストバンドが必要です。まず、パソコンの電源を切り、充電器を外します。次に、裏面のネジを外すためにプラスドライバーを使用します。注意が必要なのは、ネジのサイズですので、適切なサイズのドライバーを選んでください。ネジを外したら、スパッチャーを使って裏蓋をゆっくりと持ち上げます。この時、強い力を入れすぎないように注意してください。裏蓋が外れたら、内部のクリーニングを行うことをお勧めします。ホコリが溜まっている場合は、エアダスターなどで吹き飛ばしてください。次に、バッテリーの接続部分を確認します。コネクターを外すには、両側にあるクリンチを押しながら引き抜きます。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。また、電話不要、移動不要で簡単にサポートを受けることができます。バッテリーが外れたら、新しい互換バッテリーを取り出します。バッテリーを取り付ける際は、接続部分をしっかりと押し込みます。接続が終わったら、裏蓋を元に戻し、外したネジをすべて締め直します。この際、すべてのネジを均等に締めることを心がけてください。修理前の見積もり提供も行っており、手間を省くことができます。これにより、事前に費用を把握できるので安心です。作業が完了したら、電源を入れ、正常に動作するか確認します。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。